どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はね、とっておきのいい動画をこちらでシェアしたいと思うんですけど、ウクレレ弾いて、曲演奏し終わった後のエンディングってあるじゃないですか。エンディングって例えばいろんな終わり方ですよ。かっこいい終わり方です。ウクレレで簡単にできるかっこいいエンディング終わり方特集、この動画を皆さんシェアしたいと思います。実はですね、これからシェアする動画をですね、2017年、つまり今から、3年前に私が撮ってる動画をそのまま引っ付ける、アーカイブアップロードということで、この後動画を引っ付けようと思うんですけど、これがですね、もうすごくお役立ちでね、やっぱりよく言うじゃないですか、終わり良ければ全て良し、エンディングがかっこいいともうなんか、いや素晴らしいってなるんですよ。で、自分も気持ちがいいしね、かっこいい終わり方4選、かっこいい、まあ1個ちょっとね、面白いのが混ざってますけど、とにかくね、そのエンディングいろいろ知っとくとやっぱ素晴らしいですから、はい、ぜひ最後までご覧になってください。で、終わった後私またここに戻ってきてちょっとご案内をしますんで、ぜひともこの役に立つエンディング、4つのエンディング動画ゆっくりご覧になってください。それではどうぞ。今日はこれいいですよ。4つのエンディングパターン。まあ、最初にデモ演奏してみましょう。まず1、パート1。ブルースっぽいやつ。そこだけやってみます。いきますよ。おい。渋い。はい。これが1のブルースっぽいやつです。はい、次。2。なんだっけ。あ、爽やか、噛んじゃった。爽やかな。やつです。こうです。なんとなくこう、爽やかな。南風吹き抜けそうなやつでございます。はい。これはまだ以前やったことあるけど、まあ、ここでも紹介します。次はね、あ、おしゃれなやつ。おしゃれなやつっていうのがあるんですよ。これいいでしょ？これです。どうです、おしゃれでしょ。はい、これが3つ目、おしゃれなやつ。最後、これ強烈ですよ。ダメなやつです。やります。はい、ダメなやつです。はい、じゃあまず1のブルースっぽいやつから解説しましょう。いや、ブルースっぽいやつかっこいいですよ。見てください、はい、これです、ブルースっぽいやつ。はい、今ね、落書きしました。なんか、白いとこがあると何かを書きたくなるのが私の佐賀でございまして。はい。これね、見て。これ書くとすごい難しく、なっちゃうんですけど、まずここ C ですね。C、最初、3、3で、1、1、4、C から C7 に行きます。でんで、でんで、ですよね、ここ。で、次、F。F、F で、最後のここがね、F を押さえた上に、二弦の4フレットっていう表現なのか、ちょっとこっちで見た方がわかるかな。ちょっとやってみますよ。C から C7 行って、F 行って、最後は F 押さえたまんま、二弦の4フレット、小指とか薬、小指がいいかな。この時に一弦の音は、まあ、鳴らない方がいいかなって感じですけど、まああんまり気にせずに、私はね、小指の腹を一弦に当てて、音が詰まるようにわざわざしてますけど、G7 で止めて、最後 C7。これです。もう一回行きましょう。C から C7 行って、F 行って、2弦の4フレット行って、G7 で止めて、C7。もう一回やってみますか。はい。C、C7、F 行って、2弦の4フレット行って、G7 で止めてから、溜めて、ゆっくり C7 で終わる。はい。ちょっとじゃあ、リズムにお聞かせしましょうか。ワン、ツー、スリー、フォー。あ、最後 C だった。C ね。まあ今の普通の C でも C7 でもいいけど、C7 の方がよりブルージーな感じになると思います。もう一回いきましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。最後のね。やっぱりジャガジャンが入るっていう。はい。これをですね、2曲の曲でエンディングに応用してみようと思います。明日があるさ。明日がある。明日
急にこうブルースな感じになります。あともう一個、365日の紙飛行機の最後のところ365日はい、つまりこのようにですね、C の私のガズレレ簡単コードアレンジでやってる曲の最後には無理くりでも引っ付けることができますから、ここぞという時にこれを使いましょう。はい、1ブルースっぽいエンディングをご紹介しました。はい、次はですね、爽やかなやつってやつですね。これはですね、前にね、カイマナヒラ、私の動画でいうカイマナヒラと、ジブリの散歩でエンディングで紹介したパターンのやつなんですけど、まだ、ここです。これだな。この丸にね、あ、FG とか、ここはあの前のコードに寄ってるんで、ここで言うと、でんでんでんげでん、でんででんでん、だーん、この星はちょっと溜めるってやつ、ここもそうだけれども。でんででんで、つったーん。このパターンの場合は C なんで、C を全部引くんです、この0は。3323止めて、5です。ここ5ですからね。5っていうのは C アドナインスってコードのハイ、ハイポジションの音を抑えてるっていうものなんですけど、1弦の5フレットです。なので、ここはずーっと0を引いてていいですからね。3323止めて、5。これは比較的簡単でしょう。ちょっと見てください。3323、5。5もトロロン。トロロンやるときはここからここを使って斜めに。トロロン。これは渋いです。もう一回行きましょう。こっちの右手は8ビートの中でやりますんで。3323。最後の3はアップになりますよ。もう一回行きましょう。せーの。3323。止めて、5。またここ接客最後は続くんですけど、これは結構簡単じゃないですか。3323おーです。はい、これも同じ曲でやってみましょう。明日がある、明日がある、明日があるさ。ダメダメ。はい、こういうパターンですね。あともう一個。365日。つまりこれも C のキーであれば、これ使えますからね。こういうのを自分で選んでいく。やっぱ選ぶところに喜びがありますから。はい。曲調によってね、なんかいろいろ曲のタイプで合う合わないもね、それを自分でどういう風に終わろうかなとか考えるのがまた面白い。ね。クリエイティブな作業です。はい。次、おしゃれなやつです。これはコードネームだけですけどね、 F から A マイナーで伸ばして C メジャー7で終わる。 F マイナーよく出てきますね。これどう、これもう皆さん抑えられるでしょう。そろそろ C メジャー7は C が1個ずれて1弦の2フレットになってる。やってみましょう。これですね。 F マイナーは私は親指で押さえますけど、これでもいいですよ。人差し指とここと、ここと、ここね。これでもいいです。私はこうやって押さえます。はい。もう一回行きましょうか。F 行って、F7、F7 じゃない、F マイナー行って、C メジャー7。もう一回行きましょう。F、F、F マイナー、F マイナーで、C メジャー7。じゃがじゃん。ここ結局またジャガジャンですからね。はい。これもまたじゃあ同じ曲でやってみましょうか。明日がある。明日がある。明日があるさ。なんか、おしゃれですね。ね、これちょっと脱力するような。もう一個、はい。365日、イエーイ。うわ、おしゃれ。おしゃれですね。はい。F から F マイナーに行って、ちょっと溜めて C メジャー7でダーンって伸ばす。はい。最後、ダメなやつつうか、まあね、ちゃんちゃんみたいなやつですよ。はい、これこれ。これはまず、単音ですね。これね。1弦の3フレットを弾いたら2弦の
3フレット、3フレット、4フレット、3フレット。タン、タッタッタン、タン。G7C、こんな感じです。3、3、3、4、3。G7C ですよ。はい。メモってくださいね、これね。はい。もう一回。3、3、3、4、3。G7C、こんな感じですね。もう一回行きましょう。はい。3、あ、これはね、コードじゃないから。単音だからね。3、タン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 。G7C、もう一回行きましょう。はい。これ曲中でやるっていうよりね、例えば、明日がある、明日がある、明日があるさ。なんか怒られちゃうのダメなやつなんですね、やっぱり。これはだからなんか、誰かがしょうもないこと言ったらやればいいかなって感じですね。だって、365日、なんか、てへって感じになっちゃいますから、これダメなやつですからね。はい。これはエンディングっつうか、まあまあ、一個のお楽しみです。はい。まあまあ、こういう感じで、エンディングちょっと活用してみてください。他にもいろいろあると思うんですけど、一個の例ですからね。一個じゃない。四つの例です。まだね、終わり、かっこいい終わり方はきっといっぱいあるけれども、そういうのを自分でなんか想像して考えるのも楽しいことですから。はい。はい、いかがだったでしょうか。かっこいい終わり方4選。はぁ、これ。どうかおしゃれだなぁ。まあ、これ、いろんな曲に合わせて、この曲がこの終わり方、この曲がこの終わり方、その後自分でエンディングのね、方法も考えるのも、ね、パターンを考えていくのもいいし、ご活用ください。これはものすごく有用だと思いますよ。はい。かっこいいエンディングをやると、すごくやっぱり最後締まる。終わり良ければ、すべて良し。ということで、ご活用ください。さあ、ガズレレ最新情報。このガズクラブスタートしてます。このガズクラブっていうのは何かと言いますと、毎月660円税込みの、会費、クラブ活動費をいただきまして、ガズがいつも YouTube で見せてるあのノートの PDF が皆さん毎月5曲、お好きな曲選んで、まあもちろん全部の曲で権利の問題とかいろいろあるんですけど、まあほぼ結構いろいろあります。それを、お手元にゲットできるっていうのと、クラブ活動ですから、その中でいろいろね、ごちゃごちゃ面白いことを相談したりとか、未来を作っていこうみたいなクラブ活動でもあり、そのクラブの中で限定イベントとかも、オンラインイベントとかもやってますですね。そのクラブ員であればそのオンラインイベントは参加無料ですんでね。はい、ぜひこのガズクラブチェックの方よろしくお願いします。もちろんオープンのイベント、YouTube でのイベントもどんどんやっていきますけれどね。まあ一個そのいろんな選べるぞということで、あとガズレシピというアプリがあったりとか、このウクレレガズのわがままくり、今ちょっと品切れ中ですけども、すぐ6月上旬にはまた再注文いただけるかなということで、このキャップとかね、このストラップとか T シャツとか、このウクレレが入るこのスタイリッシュなこリュックサック型ウクレレケース、コンサートウクレレまであります。いろんなグッズあります。こんなこともうガズレレ .com でもう山盛りの情報が載ってますんで、ぜひよろしくお願いします。さあ楽しく音楽しましょう。はい、これからちょっと暖かくなってくるんでね、ウクレレにはもうこれからぴったりの季節になってきますから、皆さんエンジョイしていきましょう。よろしくお願いします。さようなら。